怪談話です。何か黒いものがスー、その瞬間すごっ。ダントツ話すのうまいし。本当ですか？だって今んとこ始まりました。グランドスラム。こういう感じなんですね。どういうことですか？今回は夏ということで、夏男の僕が、こう仕切っていこうかなというふうに思うんですけど、皆さんこうやって浴衣着てめちゃめちゃ可愛いんですけど、こんな薄暗いスタジオで何をやるのか。今回は怪談話です。使いますよ。お疲れ様です。お疲れ様です。今日人狼怪談という企画なんですけど、はい、その人狼を2人にお願いしようかな。おお。僕ら2人でもタキ人狼ゲーム大好きなんで得意です。やめて。好きなだけです。うん。タキは人狼ゲーム大好きなんで。だからあげるなんてそんな。多分まあ人狼のイロハは全部分かってるんじゃないかな。やめてそのあげてくるの。でも好きなのは確かです。お。好きですし、まあ、こういうなんかみんなで話し合いながらするゲームが好きなので気合入ってますね。頑張ります。人狼。はい、それでは早速始めていきましょう。はい。はい。島田秀平さん。違います。違います。だとしたらちょっとあるんですか？怪談話。めちゃめちゃあります。めちゃめちゃ。一個あります。はい、そしたらですね、僕は実話から話させていただきます。あれから？全員実話じゃないんですか？あれ？わざわざやらかした情報。実は、はい、やらかした情報。ある冬の日ですね、お風呂に出た後にこう、洗面台でドライヤーを皆さんすると思うんですけど、はい、冬の日だったんで寒いなと思いながら、もう早くこう早くやろうと思ってドライヤーをバーンってこうしてたわけですよ。なるほど。でみんな知ってると思うんですけど、前の宿舎ってこう洗面台が正面にあったら右側にすぐこうお風呂があるじゃないですか。ああ、そうですね。はい。でその日はちょっとこう入った後の湯気を使ってそこを暖かくしようとしてドアを開けてたわけですよ。まあこうずっとウィーンってしてたら、隣の扉の方から何か黒いものがスーッとゆっくり通り過ぎていったんですよ。通ったっていうのはその見えたんですか？まあ鏡を見ながらもちょっと視線にこう入ってきたって感じです。2階のところの話ですか？ 2 階です。ああ、そこね。俺らが使ってたところの方だよね。ドア開けた状態だとこうちょっと暖かいじゃないですか。右の方だけちょっとだけひんやりしてきたんですよ。僕もちょっと横目でこうちょっと怖いなと思いながらチラチラ見てたんですけど、そしたら突然男の人のちょっと大きめの足首のようなものがブラーンとお風呂の中を通ったんですよ。真っ黒い足が真っ黒い足がブラーンとこうブランコをこう乗ってる子供の足みたいにブランコ乗っている。こうやって追加してもううるさいもう。ごめんなさい。
怖っっていうのがありまして、まあその後の日はもうこう見えることはなかったんですけど、こう一つ気がかりなのは下にこう空き部屋があったじゃないですか。一つ物置部屋みたいなありますね。一番ちっちゃかった部屋か。はい、あそこがちょうど浴槽の下の階なんですけど、あそこのカーテンが帰るたびにちょっとこう上がってるんですよ。で僕は毎日帰ってきたらそこ確認してこう毎日こうやって戻すんですね。でも帰ってきたらこう上がってるんですよ、毎回。毎回。それがまあ何週間か続くようなことがあって、もしかしたら霊が何かメッセージを伝えたかったのかなと感じました。僕の話は以上でございます。あら素晴らしい。ギリありえそうなラインでもあのやつか。確かにでも前の少しは怖かったし、怖かったね。特下はに怖かったね。その回ね。そう3人がね住んでたフロアがだって僕その時待ってこんなのあんの今日。あーえ本当。見えるってパンツ見えるってだって僕その時今日そういうのあんだ。これでやっちゃうんだ。へえ。物理的にもね。なるほどなるほど。まあ怪しかったポイントと言いますか、そのドアを閉めるとあったかいじゃないですかみたいな。でちょっと寒い空気みたいな。あそこ小窓結構あるじゃないですか。ただのそれなんじゃないかとか。まだ寒いだけやろ。その時の気持ちいい風の思い出を怖く話しただけなんじゃないかなとか思ったりしました。勝手にシャワーが暴れてただけかもしれないしね。怖いよ。それが一番怖い。そうやって言ってんのが怖いんだけど。足首だけ？だけ。うわ怖いな。でもこれちょっともうそうですね。みんなの聞いていかないとわかんないもん。じゃあそうですね。ちょっと次行きましょうか。次行きましょう。確かに。何行きましょう。俺だ。怖っ。あれはみんなと出会う前小学校の入学式の時のことでした。結構前ですね。結構前で僕自身結構前ですねって言い返してくれるんですね。僕自身体がそんな強いわけではなく緊張にも弱い性格でした。その日はお母さんと一緒に学校に行く道を2人で登校していました。まあ少し緊張気味なのか足取りがすごく重く、学校に向かう道がとても緊張もあったのか足取りが重かったです。一段落終えて気が楽になりお母さんと帰ってたんですね。したらなぜか急に気分が悪くなったのか、家の前にあるゴミ捨て場でゴミ捨て場バタンと倒れてしまったんです。滝が僕です。まあ、近所の人にも助けられて家まで運んでもらいました。そしてある夢を見たんです。顔も見たこともない子が「一緒に遊ぼうよ、ねえねえこっち来てよ」って甲高い声で喋りかけてきたんです。で僕はその子のことを知らなかったので最初は無視して、でも何回も言ってくるので「誰なの？ねえねえ」って「何？」って問い返しました。それでも返答がなく僕は怖くなりその場を離れました。したら後ろからダダダダダと激しい足音立てその子が追いかけてきたんです。したらもう一回「ねえどこ行くの？一緒に学校行こうよ」って何回も言ってきたんです。そこでもう僕は怖くなったのでその場から急いで離れました。そこで僕の夢が覚めました。これが今夢か。夢です。忘れてた。僕もなんでこんな夢を見たのかは分かっていません。
あでも一つ言えることは、その子が何らかの理由で学校に行けず、僕に何かメッセージを残して一緒に行きたいよという気持ちが夢に現れたんじゃないかなと思います。以上です。怖いっすね。でその倒れたのは何でだったんですか？もともと体が弱かったので、これも初めて言うんですけど、初めて。入学式のその話はみたいなのはどこ？もう最初だけじゃないですか。いや雰囲気作りだ。なんかこうその話が実はみたいな。尺稼ぎと言います。尺稼ぎ。ありがとうございました。あんまり関係ないです。まあまあこれは僕怪しいなと思いました。なるほど。なぜか隣のちょっとスリムのお兄さんがずっと合いの手入れて、その餅つきみたいにそれずっと合いの手入れてたでしょ。であそこコンビなんじゃないかなって。コンビとこうそう小学校の入学式の時のことでした。結構前ですね。倒れてしまったんです。滝か？僕です。よく聞いてただけです。あ、本当ですか？でも本当でございます。そうなんだ。これだけを。じゃあ次の人に行きましょうか。はい今日おもろいなみんな。わあこれ怖いな。春は怖いっすよ。母と東京へ遊びに行った時のお話です。母と電車に乗りました。休日だったこともあってすごい電車の中は人がいっぱいでですね、僕と母は運よく椅子に座ることができたんですけど、僕の斜め前ぐらいにですねスーツを着た男性が、つり革を握って立ってたんですよ。何駅か過ぎたあたりでなんか床の方を見たらですね黒い影がゴソゴソゴソって動いてたんですね。何かなと思って見たんですけど、まさかのゴキブリだったんですよ。そのゴキブリは春和くんしか見てないんですか？僕しか気づいてなかったですね。そしたらそのゴキブリがスーツの男性の足を登ってったんですね。うわやだ。気持ち悪いね。マジで？やばいやだ。やばいわ。やばい、これ僕しか見てない、教えた方がいいかなと思ったんですけど、その男性に教えたらパニックになってしまって電車中がこうざわついてしまうかもしれない、と思って僕は言えずにいたんですね。結局ゴキブリは足を登ってその男性のジャケットの中に入っていったんです。気持ち悪いな。でそのタイミングで電車が止まり、その男性も降りていったんですけど、もしかしたら今もその男性の中にはゴキブリがいるかもしれません。結構リアいるか。そっち系の傘だ。怖いです。わあでも話が嘘じゃなさそうなイメージはありました。いつ頃のお話なんですか？なんでビビんないの？すごいなお前は。すごいね。いつ頃のお話なんですか？マイクかと思いました。それも怖い。それも一番怖い。俺だけ変なやつや。なるほど。来た。やばい、ちょっと待って。楽しみ。怖い。これはでもね結構意地ありそう、なんか怪談話。1ヶ月ぐらい前かな、韓国の会社で起きた事件なんですけど、イベントか何かがあってヘアメイクの時間があったんですけど、僕はちょっと後半の
順番だったので時間が少し空きました。すっごく疲れてて、その日ちょっとだけ寝ようかなと思ってこう地下のラウンジにいてソファで20分だけ寝ようと思って目覚ましを設定して、それで寝てたらどっかでずっと僕を呼ぶ声が聞こえて、さって目を開けたらそのドアの外側から僕のお母さんが「ういじやーういじやー」って呼んできて、でもその時は現実が分かんなくて、あ、お母さんが呼んでるんだと思ってソファーから起きようとしたら全く体が動かなくて、うわ、これどうしよう、なんで動かないんだって思ってた間に、今度はまたドアの外側からマネージャーさんの声が「ウイジュくんウイジュくん」って聞こえてきて、あ、これは本当にヘアメイク順番が来たので行かなきゃいけないんだと思って起きようとしたら全然動かなくて、その瞬間体に力がさーって抜いて横にゆっくり回したらやっと起きれました。それで急いで靴を履いて外側に行ってみたら誰もいませんでした。多分そのラウンジには変なお化けがいるかもしれないので、皆さんも気をつけてください。まあなるほど。ああ、いいっすね。いい具合の金縛りってことですか？多分金縛りだったと思いまその後本当にヘメの順番だったんですか？す。時間が20分ぐらいまた残ってて、またそのラウンジにいて待ってたんですけど、じゃあそのマネージャーさんの声も嘘だったかもみたいな。嘘だった。それは怖い。素晴らしい。誰が今のところ嘘っぽいですか？今話滝じゃないですか。滝か。滝のがなんか妙にすごいディテールが入ってたから。僕も滝以外はみんな実話だと思う、今のとこ。でも実はさあ、次の人に行きましょうか。怖くなってきましたね。おお、これどうなるんやろな。どういう話なんだろう。ニコラス君めっちゃ話ありそう。状況がすごく、スペシャルで、男の人たちみんなキャンプみたいに集まって何ヶ月で一緒に生活してて、その時は友達に呼んでトイレでなんかラジオ聞きながら鏡見ながらちょっとおどろおどしてたんですよ。地下1階で壁についてるそのなんて言うんですか、換気扇みたいな。そういうのはしかなくて、でも夜なのでそれはつけてないんですよ。履いた時はめちゃくちゃ暑くて汗なんかかいちゃって、洗面台で手洗ったりとか体拭いたりとかしてて、急にドア急にめっちゃゆっくりで開けてて、触れながらこの感じで風ないのにで開けるわけないからでおかしいなと思って、でまだ洗面する瞬間でパンってめっちゃ大きい声でドアが閉じたんですよ。で僕一瞬なんかびっくりしちゃって、まだ僕は見ながらめっちゃ不自然に急に開けて、俺の目の前で鏡見ながらバンで閉じて、もう一回閉じて、もう友達すごくビビってもう走っちゃったんですよ。もう逃げちゃって。でも俺はまだ洗面とかそういうのバブルのけてて、でなんかどうしようかなってと思ったら急にめっちゃ冷たい風が俺の顔にで当たって、いやこれは無理だ、俺人生初めて心が急になんか真っ白になった瞬間にあるんですよ。でもう部屋から出たんですよ。すごっ。
ダントツ話すのうまいし。確かに。これは本当っぽいな。これはガチだね。結構本当っぽい。その顔とか洗ってる時は友達も一緒にいたの？そうそうそう。で隣はでも洗わずに普通になんか隣で話しながら。ボーカルフライです。っていうそのボーカル練習する時が聞きました。びっくりした。これはちょっと僕疑えないです。確かに。話もうまいし。滝くんだけ怪しいですけど。いや。俺だ。おお。ケイさん。いやまあ心霊と言いますかみたいな話でいいですか？はい。話のじゃあタイトルをつけるのはジョー君っていう話がありまして。ジョー君。皆さんご存知&TEAMのジョー君。あら僕の。結構不思議ではありますけどもすごい常識を持った本当に素敵なメンバーの一人だと思います。休みの日僕ら結構一緒にご飯行ったりとかあるんですけど、その日、休みだしサウナでも行こうかと2人で行ったんですね。なんでサウナもいつもより気持ちよくてもう3度4度整っていい汗を流しました。それでサウナ上がった後はいこれサウナでかいた汗です。これどっち？どっちガチのやつ？これどっち？めっちゃ水垂れてきたんだけど。水？もう怖いでしょ？冷た。サウナ上がった後ですね、顔だけ僕とジョー君って洗面台で洗うんです。なんでまずシャンプーして体も洗いまして、2つ洗面台ありまして、片方僕が洗顔してたんですね。でこうガーってやりながら、視界もあんま良くないです。だけど隣で「ケイ君洗顔忘れました」みたいな、なんかボソボソっと聞こえたんです。貸してくれませんかみたいな。ああお金いいよみたいな。でその後すぐ水の音流れるかなと思ったらずっと流れる音がせずに、いいかずっと洗ってたんですね。でもずっと洗ってるのかなと。でも視界もちょっと悪かったんですけどパッと見たんですよ。そしたらジョーがもう白塗りした時のクッキーさんぐらい真っ白だったね、顔が。真っ白になってて大白塗りだったんですね。怖っと思って僕も急いで水で洗ったんです。でパッと見たらその洗顔を乳液ぐらい染み込ませてたんです。という怖い話でした。怖い。なんや。いやまあ嘘なわけはないか。本当っぽい。そういうことね。確かに。嘘なわけはない。怖くないですか？こうやってたんです。確かにそっからずっと怖くて、何を流さないのって言ったら、なんか染み込まない感じがしてって言って、勝手に乳液だと多分思っちゃって、なんか自分で勝手にこうやってやってたんですよ。怖い。怖い。天然な可愛い怖い話です。可愛いエピソード。これは実話ですね。これは実話です。はい、では次の方に行きましょう。あ、来た。小学生の頃にすごく大親友の子が一人いたんですね。もう保育園から同じぐらいの。でその子の親と僕の親もすごく仲が良くて、ご飯を食べに行こうってなってて、もう日にちも決めてご飯を食べに行った日なんですけど、お母さんとその親友の子も霊感をすごく感じやすいタイプの子だっていうのは知ってて、でその時に
その子がよく見るんだよねみたいな、その電柱のとことかに女の人がなんかいるの見たりだとかっていうのがよくあるみたいな話をしてた時に、ちょうどその森みたいなところ、そのちょっと隠れ家系多分そのお店だったんですよ、そのご飯のお店が。そういう怖い話もしてるからなのか、まあちょっとその雰囲気も良くないというか、変な方向に行き始めて、ナビもおかしくなってたんですけど、ナビもおかしくなってて変なとこに結局着いたんですよ。もう真っ暗な中のもう一つだけ光がポッて光ってる。マジでよくない。カメラ大丈夫？これ怖いね。これ怖い。これ今怖いね。わあびっくりした。やめて。これはマジ怖いね。これ急に来るのやめてくださいね。おおびっくりした。死ぬかと思った。これかあなたがやったの？まさに今みたいな暗さの中のポツッとした光がだからもうある場所に着いて、でもそこで俺のお母さんもちょっとやばいっていうのに気づいて、いやもうここやばいよみたいな感じになって、すぐもう道間違えてるから多分行こうってなって、ここ出ようってなって、そのまま結局すぐ出て何もありませんでした。無事帰ってこれました。何かを見たわけではありません。これはどっちだ？その親友とはまだ連絡してますか？そこだ。連絡先は持ってるんですけど連絡はしてないです。怪しい。ちょっと怪しいですね。まあギリありそう。それはじゃあ本当ですか？だって今のとこはいかいいえで答えられるやつ。最後がちょっとさっぱりしすぎて、いやもうちょっと怪しいと思うね。小学生ですよね。小学生です。なんか自分でもちょっと記憶が曖昧な感じが本当に幼くて覚えてないからなのか、作り話だからなのかこれねっていう。まあまあまあ。はい。すいませんごめんなさい。次の方に参りましょう。お願いします。本当ですか。ふまたんは本当に持ってるからこういう話。俺はもうやばいっすよ。嘘しかあれ使わんかは中学生の頃の話。早いな。小学生の頃の話。うちの中学の中学2年生の時はですね、冬に林間学校っていうのがありますね。まあめちゃくちゃ寒かったんですよね。でみんなで食堂で食べるんですけど、なんかわかんないですけど、その窓の向こう側にワンピース着た女の人が立ってたんですよ。いや冬でしょみたいになったんですけど、その時はそれで終わって、でもうじゃあ寝ようかって言って、で部屋に5人ぐらいいて、でこれが林間学校が建設した建物だから、スピーカーがあるんですよ。学校の放送、校内放送を流すみたいなところで、それがまずあり、でも僕は眠りにつきましたと。でそしたら、眠りについてちょっと経ってからノイズ音、スピーカーからジジジってノイズ音と、これずっとこの音が鳴るんですよ。ずっとこの音がそうずっとこの音が鳴って、でもう俺はその音が鳴ったから起きて「何これ」みたいな。で起きてんのに誰も起きないの。周りにいる4人が誰も起きなくて「音鳴ってるよね」みたいな。ずっとこの音が鳴ってて、で俺もその時に怖くて、中2だったから、でもずっとこう布団に隠れて「やばい怖い」と思ってたら寝てて、で自分が目覚めて次の日に朝の集会でみんなもう全30人ぐらいかな、1クラスの30人でいたら、そういうのあんま人に話せないんですけど、その僕の隣の友達から「昨日やめて。めっちゃイカのゲソ
でそれでですね、僕のですね同じ部屋で寝てた隣の男の子から「昨日めっちゃスピーカー音鳴ってたよね」みたいな言われて、友達が俺の隣に寝てた友達が。マジ？そうでもその時誰も起きてなかったんですよ。はい。僕しか起きてないのにみんなそのスピーカーの話を聞いてて、でそれが話がどんどん広まっていくうちに全員その音を聞いてたっていう話がありました。どうなんやこれ。じゃあみんなそのあったはずだけど夢を見てたみたいな。そうでも起きてるのは自分しかいなくて、でみんな同じ夢をみんなで見てた。やばそれ怖いやばいやん。俺ちょっと怪しいけどな。ちょっと怪しいのがアニメっぽさ。やっぱ風磨やっぱ好きなので、確かにね。ちょっとこう垣間見えますね。風磨のそのファンタジー感が。それでは最後の人に行きましょう。誰だ？去年のダンス練習中に起きたことです。マジ？練習と練習の合間でちょっと休憩時間があったので携帯触ってたんですね。通知が溜まってたんですね。1個開いたのが兄からの通知だったんです。友達の誕生日プレゼントを買いたいからお金を送ってくれ。最初は、そんなこともあるかと思って分かったみたいな感じで軽く返したんですけど、よく考えたらこれってちょっとおかしいなって思って、俺の兄だったらありえない話だなって思って、また休憩の時にどのぐらい必要なのみたいなって聞いたら超長文で何々の誕生日がいついつでこれを買いたいんだけど振り込みがうまくいかない、早く送ってくれってすごいなんか怪しい文を送ってきたんですね。なのでさすがに僕もちょっと怪しくなって、分かったけど念のため自分の写真を送ってって、ちゃんと自分兄が確認したいから。すごい。そしたら「いや時間がないから早くしてくれ」ってせかされたんです。これはやばい、念のため分かんないなって思って調べたんです。メッセージでお金要求されるスキャムみたいな感じで調べたらもう絶対そうですみたいなの出てきたから、僕も半分ふざけて「いやスキャマーですよね」って送ったんです。そしたら向こうも吹っ切れて「お前の携帯どうなってもいいのか、黙って話を聞け」ってきたんです。こんなこと本当にあるんだって思いながら、確かに初めてのことだったので送ってることはそんなこと送ってたんですけども、手もブルブル震えながら、幸いなことにそのアプリは兄ともっと家族数名ぐらいとしかやり取りしてなかったので、もうすぐアカウント削除してアプリもすぐ消して、そんな大きなことにはならなかったけど携帯がハッキングされたっていう話です。なので皆さんもハッキングされたら生意気な態度取らないように。どうすればいいの？どうする怖いよ一番。なんか話では聞いてたけど本当にこんなことあるんだって思って。ハッキングはマジやばいね。質問いいですか？はい。その荷物はしっかり入れれたんですか？荷物？それはパッキングだろって。すいません。これは怪しいな。待って今の怖い、今の怖い。怖い。以上。その時の練習の時に滝くんがフリースタイルで踊ってました。いやそれラッキーだろ。誰か行け。次行け誰か。小沢さんマジか。その時さもう乗っ取られたんだったら結構ショッキングだろ。ということで
よう言ったな。全員の話終わったので終了です。はい。でもここで終わりじゃないですよね。人狼がいますから。滝の怪しいなと思うのは夢系で誰かにこう誘われてそれもし答えちゃってたらどっか行っちゃってたんじゃないかみたいな、そういう話って結構こう王道というか僕も結構よく聞くやつなんですよ。だから番組側が用意したのかなってちょっと。それで確かに滝はもうものすごく分かりやすくて、ゴキブリって普通人の足まで登らないじゃないですか。まあ確かにね。何してるの？実際に人体をこうじゃあ気づくか。そう確かにね。ズボンの間に入ってたやったんだっけ。さっき間って言ってたよね。うわいやジャケットに入ってったのかも。は？いや嬉しい、さすがだね。じゃあ一回しいですね。ちょっと待って本当に違う。本当に違う、僕じゃない。違う。じゃあ信じて本当にね、ちょっと待って、ありえない。一回で自分で一人目の人狼だと思う人を普通に指こう、はい、指さしてせーの。なんで多いんだよ。多いんだよ。なんで多いんだよ。あ、3人は？誰ですか？これはふもくん。風磨？春はハローです。春はもう結構怪しい。ゴキブリ？スーツを着たゴキブリ？風磨1。まあじゃあ一回行きましょうか。一旦行きましょうか。滝6票なので、はい、行きましょう。タキ。ジョーと春はと風磨、今のところ候補上がってます。風磨が林間学校。ちょっとまあありありの。まあそうっすね。風磨くんか。俺も風磨くんだと思う。いや風磨くんね。マジでふまくんのなんか完璧すぎて、さっきケイオン言った通りでアニメっぽくて、そうで実際作りやすいなんていうの。なるほどね。その疑問され。俺もそれで怪しいと思って。はい、じゃあ両です。はい、行きます。せーの。まあじゃあ風磨が多いか。滝と風磨です。馬滝。じゃあお二人人狼だったのか人狼じゃなかったのか正直にお答えください。僕は人狼です。まあ分かりやすかったですよ。途中だって迷いがありましたもんね、話の途中に。そうなんだ。風磨くん。僕は人狼です。これすごいわ。これ俺らやっぱりさすが2個。さすが2個だね。はい。ということで人狼を見つけたので、すごい。我々の勝利。これすごいね。これ気持ちいい。これうまかった風磨は。滝はどこまでが本当なんですか？夢は嘘です。夢は嘘。夢なんか見てません。僕は最初渡してくださった台本があまりにも嘘すぎて絶対信じてもらえないと思って今ここで全部考えてました。すごい。なので全部嘘です。ふまくんっぽいもん。すごいな。いやごめんなさいね。すげえわ。どうでしたか、やってみて。誰の一番怖かったの？声めちゃくちゃいいじゃん。はい、じゃあこれを。何回やれるのそれ。ということで人狼階段でした。あれはみんなと出会う前。みんなちょっと尺稼ぎ。尺稼ぎ。ありがとうございました。あんまり関係ないです。いつ頃のお話なんです。なんでビビんないの？僕は人狼
です。料理スタート。あ、B だ。B だ。これはどうだ。これは俺だ。これはもうはいこっちの正解です。はいもう始まってるよ。これは分かれた。ユーマの特技はどっち ?A1 分間ゴリラ。誰がゴリラじゃん。俺のマイナスプロモーションなんかちょっと誰や。いいぞ。グランドスラ